住友商事は今回の中期経営計画ではナンバーワン事業群を掲げており、これを実現するための重要な前者テーマがデジタルで加速する新たな成長です。この中で生成 AI についてはその可能性に早い段階から注目をしていまして、業務で具体的にどう使っていくのかということと、社員一人一人が個人としてどう使いこなしていくのか、両方の視点で取り組みを進めています。弊社における生成 AI の取り組みは2023年4月のワーキンググループ発足から本格始動し、同年度下期よりコーパイロットのユーザートライアルおよび経営層向け個別ハンズオンセッションを実施し、同年度末に従業員一人一人の生産性を最大限に引き出し、クリエイティブな仕事にシフトすべくグローバル全役職員9000人への導入を決定いたしました。導入後はセミナーをはじめコミュニティ活動や社内外に向けた広報活動を継続的に実施し、現在は 60% 以上のユーザーが定期的に利用しております。一方でコーパイロットも急速に進化を続けており、さらに定着化が進むと信じております。コーパイロットを選定した理由は、従業員が毎日使うマイクロソフト365とシームレスに統合されているという点です。例えばメールの下書きや会議のまとめ、情報検索など驚くほど簡単に生成 AI を利用できるので、日常的な業務をすぐに効率化することが可能です。コーパイロットを導入してから全社的にウェブ会議や情報検索に使う時間が減りました。その結果、従業員の生産性が向上して、より創造的な業務に取り組む時間が増えています。現在商業施設の運営管理を担当しており、施設内の店舗別ジャンル別の年間売上推移のグラフ作成や物件リストのデータを正規化するのにコーパイロットを活用しています。物件リストの正規化作業ではもともと1時間ほどかかっていましたが、5分でできるようになりました。最近は不動産業務を効率化できるさまざまなプロンプトを作成しています。会議の議事録作成はコーパイロットを使用することで5分以内に短縮できました。また経理業務では取引に関連する会計基準や税法を紹介しますが、コーパイロットで広範囲の情報を迅速に検索でき、動き出しも早くなりました。部下への依頼もコーパイロットを活用して目的やタスク内容を壁打ち整理して具体的に頼むよう心がけるようになりました。コーパイロットを活用することで部下への依頼の仕方も変わってきました。何かを聞きたい、頼みたいときに部下の時間を奪わず自分の時間の中でマネージできるというのも魅力です。生成 AI は多くの従業員にとって未知のテクノロジーなので、ライセンスを配布して終わりというわけにはいきませんでした。コーパイロットを展開していくための施策には、マーケティングや PR の理論を用いて全ての従業員が自然とコーパイロットを使いたいと思えるような環境を作っています。例えばオフィスにポスターを貼ったり、食堂やエレベーターで動画を流すなどしています。さらに専用のポータルやコミュニティ、プロンプトの共有アプリなども用意して、できるだけ利用するハードルを下げるようにしています。コーパイロットに興味がある従業員をチャンピオンと名付けており、使い方に自信のない従業員が身近にいるチャンピオンに相談できるような取り組みも行っています。他にも初心者向けのオンライントレーニングの提供や相談ブースの設置、あとは従業員の活用度合いごとにセミナーやサポートを提供したり、コーパイロットを定着化できる環境を用意しています。毎週開催されているコパトレというセミナーで様々な機能を学んでいます。コーパイロットで今まで負担になって後回しになっていた英文 PDF の翻訳や要約などの業務が効率化され、すぐに結果を確認できるようになりました。デジタル AI の進化がもたらす可能性は僕自身は無限大だと思っています。コーパイロットも社員一人一人が真に使いこなすことで働き方を変革し、仕事をよりクリエイティブなものにシフトすることで競争優位を磨き、新たな成長を実現したいですね。